あれ4匹は焼くか。4匹は焼くか。焼く？いい感じじゃない？こっちもなかなか。で、あと4匹は焼きますかね。うん。はい。おお、すごいんだけど、なんで泡。すごいね。こっちはどうして？わかんない、振ってないよ、私。いや、こうやって。はい、いただきます。はい。ね。いただきます。わさび溶かしてあるからね。あ、本当？いや、本当ってだって直接かけろって言ったではないですか。でかいね。でかいよ、そりゃ。おいしい。赤エビ。安くてうまいからいいよね、これ。でかいし。うまい。おいしい。あ、うまい。ほんとうまい。こんだけでかいと食べ応えが。ね。でかいもんね。焼いたエビもうまいよね、これ。これ赤エビって回転寿司のでかいエビの握り、あれが赤エビですね。ねえ、でかい。これうまい。もうすごいプリプリ。これさ、エビの焼けてきてる匂い、すげえうまそうに感じるんだけど、食欲湧いちゃうんだけど。海の匂い。そうだね。磯の香りがね。磯とエビの香り、焼けた香りが。レバーの塩焼きいただき。レバーのさ、豚レバーの塩焼きは美味しいですね。そうだね。赤エビと豚レバ両方とも安い。安くて美味しい。特に今日はあれだもんね、赤エビめちゃくちゃ安かったね。そうだね。大体300円ぐらいで5匹ぐらいなんだっけ、いつも。いや、400円近いじゃない？ 30 パー。398円とかで、6匹ぐらいか。でも今日はあれだもんね、12匹ぐらい入ってて444円なんだよ。めちゃくちゃ安かった。あそこのお店が特別安いんだな。いかがじゃん。お刺身らしいです。湯葉の刺身。これ切ってちょっと食べてみたいと思います。すげえいい、エビの匂い。ね。匂いがね。
うわー、すごいね。何それ。かまぼこ？いや、よいしょ。だからそれ湯葉なのって感じだよね。かまぼこ？でも湯葉って書いてあったよね。なんか全然、なんか、これでいいのかな。どういうこと？見えるんだけど。湯葉の刺身、じゃがじゃん。湯葉の刺身でしょ。わさび醤油で。よいしょ。よいしょ。でも豆腐と同じぐらいのあれだから箸やるとほら切れちゃう。ああ、ほんとだ。スプーンない。柔らかいですよね。どう？豆腐みたいな感じ？うん。湯葉っていうかねっとりした豆腐って感じ。うん。湯葉って言われれば味は湯葉。うん。どう思う？味わいでも湯葉だけど、やっぱ湯葉ってでもなんだろう、こう薄いさ皮みたいなさ、なんか巻いてあるあの感じが湯葉豆腐って感じでする。湯葉味豆腐。なんか湯葉味のウイロー。湯葉味のウイローなの？なんかウイローとか、なんか食感的にウイローって感じじゃない？羊羹じゃなくてウイロー。だけど、でも柔らかさはどっちかって言ったらもう豆腐に近いよ。ね、ちょっとしたあれですぐ切れちゃうの。で、豆乳なんとかって書いてあったから、豆乳がダメな人は食べないのこれね。で、豆腐が好きでもこれ好きとは限らないな。ちょっとね、湯葉の味がするから。豆腐は、豆腐好きだからね。でもなんかこれちょっと後味に粉っぽさが残るんだけど。粉っぽさ？だからウイローみたいな感じじゃない？ウイローを食べてるような、なんか、デザートっぽいような。何？微妙な顔したね、あなた。暗くて見えねえ。これ好きなら全部食べていいよ。いや。そういうことですね。もう平気かね、エビさん。エビ。うお。そうだね。なんだな。いや、全然 OK なんだけど。頭は？いや、全然 OK だよ。ただ、もう少しやると、そのまま、なんかポリポリ簡単に食えそう。生っぽい感じ？いや、全然 OK だよ。全然 OK だけど、殻がそのままポリポリいけそうになるまでは、もうちょいだったかなと。いや、美味しいね。この塩加減いいね。サザエさんって、こっちちょっと食いなさいって。ねえ。食わないでどんどんあれだって、冷えて味がとかあるじゃん。ほら、ねえ、エビさん、うまい。美味しい。やっぱあれだな、手間のかかるものは基本的にうまい。というか味がある。ね。いただき。
あ、おいしい。うん、うまい。ダディさん、ダディさん。ダディさんは愉快なんだ。トゥントゥルトゥトゥン。トマじゃないよ、なんだっけ。モミジとトマよね。トゥントゥルトゥトゥン、トゥントゥルトゥトゥン、トゥントゥルトゥン、トゥルトゥン、ダン。あれじゃん、今日見たから、替え歌サザエさんバージョンできた。シューバーが一つ大きくなってる。うん、それか、そうか。こういうね、タバコの吸い方とかね、直火した後っていうのは嫌だね。うちは絶対に焚き火台使いますんで、直火が OK なところでも使う。はい、サザエさん歌。サザエさん、サザエさん、ツツンさんはサザエだな。トゥントゥクトゥクトゥントゥクトゥクトゥントゥクトゥクトゥントゥクトゥン。いいっすね。あえてこれブクブク言ってるよ。グツグツ言ってんの？そっちが言ってんね。で、こっちがちょっと今言い出してきた。グツグツ言うんじゃないって。これ、じゃあ、手持って。持って、そうするか、網ごと乗せちゃうか。いや、ひっくり返しそう。やべ、この子なんか焦げてるっぽいよ。いいね、熱そうだね。一緒のね。熱そうなところでちょっと、そこで食べてもらっていいかな。いや、無理だね。なんで？やけどしちゃうでしょ。多分な。いやー、カキじゃねえ。サザエ。これ、あれじゃないの？幼児とかなんか、串とかないいや、と。もうそこまでだって出てればさ。そうか？熱いんだよ。熱いよ。手袋は？手袋すればいいの？で、ほんな巻き割り用の手袋で取ってどうすんだよ。あ、殻持つのか。そうそう、殻を触るの別にいいじゃん。あっち。うまいね。こうやってね、回しながら出すんだよ。あっち。いや、熱いよ、危ないよ。あっち。お、出てきた。よ、うわあ、あちゃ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 。ほら、あちゃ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 。ちゃんとね、くるくる回ってるところまで出ました。肝まで出ました。私それ食べれないから。何を？肝。いや、びっくりした。サザエ食えないのに買ったのかと思った。肝はね、食べれないのですね。苦いのがダメな、苦手なの。ああ、でも苦いのと苦くないのあるからね。ああ、そっか。苦いのしか食ったことないんだ。大体だからもう色からして苦手じゃない？それなんか緑っぽいのとかって。ねえ、サザエ。これね、日が暮れてきたからね、多分ね、見栄えがあんまり良くないっていうか、綺麗に見えないんだろうね。サザエさん、サザエさん。サザエさんは美味しいな。またね、来週。今日じゃん。サザエさんって今もやってるの？日曜日とかいや、苦くないんだけど、それで。うん。本当にさっきのチョコレートも苦かったよ。うん？さっきのチョコレートも苦かったよ。サザエ女だから。うん。食べな。熱いな。もう熱くないよ。コンタクト。うまい。
何？うん？おいらないんだけ肝だけ食べました。うん。うん、おいしい。いや、肝美味しいよ。うん。苦くない。じゃがじゃん。やっぱ鶏肉も安いよね。ああ、ね。ね、こんだけ入ってていくら290円。これね。これは後で鍋で煮込んじゃうぜ。ニンニク、よいしょ。よいしょ。ね。よいしょ。お、いや、これあれだね。結構太いんだね。これすごいニンニクの香り。うん、するね。ね。ニンニクはまた別で。よいしょ。おの。べちゃべちゃ。じゃがじゃがじゃがじゃんじゃん。うわ、出過ぎた。それはすごい。終わった。余ってる袋ある？うん、ビニール袋。あるよ。本当に？はい。やっぱね、生のニンニク強いな。生のに辛いよね。うん、強いし、お腹壊すよ。そうそうそう、強いから殺菌効果強すぎていい菌まで死んじゃうよ。だから生ニンニクはちょっとにしないと、本当はね。でも煮れば問題ないけど。むにゅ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 。もう煮えてんじゃねえのこれ。どうなんだ？煮えてんのかな？多分煮えてると思うよ。見ます。
うん？だけどあ、違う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 。よいしょ。どれどれ？これ？じゃあ大きいの食べるよ。ね、味はどうだったの？微妙。微妙？なんかね、ホクホクまでいかない。ちょっと硬めだから、ニンニクのあれがふわああ、っと。でもこんなもんで。うん。うん。うん。大丈夫？うんシャリシャリしない？大丈夫。硬くない？うん。うん。じゃがじゃん。お肉を刺しちゃうよ。おほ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 うん？よし。よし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 よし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 。よしよしと。できました。できてない。よいしょ。お、いいね。30分だけこのままだよ。30分で横になるかな。よいしょ。なかなか焦げ取りますよ。ね、いい具合じゃない？なかなか。ね。いい匂い。あ、ててててて。うん、なかなか。あ？そう。お、柔らかい。おいしい。うまい。あ、すごいね。柔らかそうだね。じっくりやって火通してから選んだね。美味しい。柔らかい。風味がなんか薄くついてる。美味しい美味しい。ね。他と違うとこないもんね、これ。ないね。ちゃんと火が通ってるね。ね。
きれいきれい。そうそうそう。熱いな。熱いか。うん？柔らかくて美味しい。柔らかくて美味しい？オッケー？全然オッケー？それでもね、薄く醤油とニンニクの風味ね。特定じゃなくて、淡白で美味しい。うまい。やっぱりじっくり焼いたのが、それ柔らかくなった。焼いたっていうか、なんていうんだろうね。炙った？なんかスモークチキンじゃ、なんかずーっとこう焼いてるんじゃなくて、横で熱こんなので焼いてる熱で徐々にスモークチキンみたいな。スモークチキンみたいな。おいしい。じっくりゆっくりやって肉柔らかい。柔らかい。まあ外側は焦げになるかもしれないね。調味料は何でしょう？欲しい。ニンニク抜けてるよ。欲しい。いくつだ。食べてみればすぐわかる。塩コショウでしょ？砂糖？塩入ってる。塩入ってない。ニンニク、醤油、胡椒、砂糖。あ、砂糖か。次が。
うわ、まただよ。もうこれだから嫌いなんだよ。鶏肉のスプーンは。この折りたたみのスプーンとか折りたたみのシュラカップ、それでこういうね、途中でポキーとかね、シュラカップで飯食おうと思ったメインがそのボケーってボーって全部落ちたこともあるんで、個人的には好きじゃないんですよ。だからこういうね、折りたたみ台に使ってないですよ。本当この間本当にうわ、おかずみたいな、こんなシェルカップに入ってるのさ、食べようと思った瞬間バーンとか言ってボコーンとか落ちましたね。だからまあ折りたたみのは小さくなったりとかこう便利なんでしょうけど、まあ、個人的には好きじゃないです。こういうことが何回も起きてるんで、まあ、使い方が下手なんだとは思います。はい。これお肉さ、ポン酢につけて食べようかなと思って買った。おこげってあんまり好きじゃないんですよ。おこげ。ご飯に。